皆さんこんにちは、ゆりこです。今日はですね、10月29日にドン・キホーテ主催で行われた死者の日イベントの様子を皆さんにお伝えしていきたいと思います。ちょっとね、著作権のね、問題等々で、吹き替えの音声になってしまって申し訳ないのですが、後日ね、この音声を収録しています。この日は私はね、こういったねパーティーっていうのはねすごく苦手で、普段だったら絶対に行かないんですけど、みさちゃんがね、ぐいぐい誘ってくれたので、まあね、ちょっとみさちゃんに会いたいっていうところもあって行くことを決意しました。まあね、ビジネスゴリゴリみたいなね交流会だったらまあ行けるんですけど、こういったねちょっとねパーティーキラキラみたいな感じの、場所はねどうもね緊張してしまうので、すごくねギリギリまで迷っていましたが、行ってみてすごく楽しかったです。さて、この死者の日はメキシコを中心に中南米で行われている伝統的なお祭りで、亡くなった家族や友人の魂を迎え共に過ごす日と言われています。カトリックの諸聖人の日と万霊節に合わせて行われることが多く、11月1日は子どもたちの魂、2日は大人たちの魂を迎える日と言われています。もう少し詳しく説明すると、11月1日は子どもの魂の日、デュア・デ・ロス・アンヘリートスというね日のようです。この日は幼くして亡くなった子どもたちの魂が家族のもとに帰ってくると信じられています。家族はね、小さな祭壇を作り、子どもの好きだったお菓子やおもちゃ、ぬいぐるみなどを飾るようです。明るい色の風船や可愛らしい装飾を使うことが多いそうです。子どもたちは純粋な魂とされるので、祈りの対象というよりは愛と優しさで迎える存在とのことです。そして11月2日は大人の魂の日ということです。スペイン語ではディアデロス・ディフントスと言われています。この日はね、大人の亡くなった人々の魂が帰ってくるとされています。家族はもっとね本格的な祭壇を用意し、写真やマリーゴールドの花、キャンドル、好物の食べ物、お酒などを備えるそう。夕方や夜には墓地に集まり、音楽を奏でたり食事をしたりしながら死者と共に語り合う時間を過ごすそうです。これも悲しみではなく、人生と死を共に祝うお祭りのような時間と聞きました。そもそもこの死者の日の意味と由来については、古代アステカ文明などメソアメリカの死生観に起源があるとのこと。人々は死は終わりではなく別の世界への旅と考えていたそうです。そしてスペイン植民地時代にキリスト教と融合し、現在の形になりました。このようにね、死者の日は悲しみではなく愛と感謝の祭りとして祝われます。人々はね、色とりどりの衣装でパレードを行い、音楽や踊りで亡き人を称えます。映画Remember Me、英語だとココですかね、でも描かれていたように、家族の絆や記憶がテーマになっているそうです。今回ね、私が初めてこの死者の日を経験してみて思ったことは、ちょっとね日本のお盆に似ているなということですね。もちろん文化も宗教もメキシコとね日本じゃ全然違うと思いますが、亡くなった人の魂を迎えて一緒に過ごすという意味では非常によく似ているかなと思います。どちらもね、死は終わりではなくてつながり、そしてね、どちらも
死者の魂は帰ってくるというね信仰に基づいています。またね、家族が一緒に準備をして個人への感謝と愛を示す時間っていうのも似ているなと思います。ただね、日本ではあんまりお祭りとかね、あんまりカラフルでね明るい雰囲気で、その死者の方を迎えるっていうよりかは、静かで厳かなね雰囲気だったりもするので、ちょっとねそこは違うのかなって思ったりもします。でも面白いなって思うのは、マリーゴールドの花を飾るということなんですが、日本でもね結構菊のね黄色い菊の花を飾ったりとか、あとキャンドルの代わりに日本だともちろん提灯とかね、あとお線香を飾ったりっていう点はかなり似ているのかなと思ったりしました。こうやってね他国の、文化を知るっていうことは本当に面白いですね。さて今私はミサちゃんと一緒に、テキーラを飲んでいます。どうやらね今回はそのドン・キホーテさん主催ということでテキーラが飲み放題と聞いて、ミサちゃんとね何杯飲めるか勝負しようと言って、飲み始めました。実はね、想像以上に食べ物がなかったので本当にお腹は空いていたんですが、とりあえずね、なんかテキーラの原酒みたいなものをね1杯目に飲みました。2杯目はマルガリータですね。残念ながらちょっとお塩とかはねコップの縁にはついていなかったんですが、すごくね私多分メキシカンのレストランにいた時多分マルガリータが一番お気に入りだったんですけど、やっぱり美味しかったです。メキシコのお酒と、日本のお酒ってやっぱり全然違うなっていうのが、さっきねそのカラフルとかね、メキシコはカラフルなのに対して、日本のお酒ってどっちかというとね、ほとんど色がついていないお酒が多いので、そのあたりもやっぱり文化とかね、宗教的な背景が違うのかなって思ったりもしました。このねマルガリータの中にはキラキラのね、粒が入っててすごい可愛かったです。まだね2杯目なのでミサちゃんも私もピンピンしています。最初の1杯目は本当に苦かったんですが、2杯目はすごく飲みやすくて美味しかったです。続いて飲むのは、ロマパソータというねお酒ですね。ロサパローマでした。はい。グレープフルーツのね爽やかな味のするお酒でした。見た目もねすごく華やかで、可愛い見た目をしていますよね。ちょっとねスパイスが入っていて、面白い味でした。チリソルトが入っているようです。さてお酒がねどんどん進んでいるんですが、4杯目はエスポロンという会社のラブミーテンダーですね。どっちのねお酒にするかすごい迷ったんですが、お店の人がね、おすすめしてくれた、飲みやすいお酒というのをね飲んでみることにしました。甘い味が特徴のようです。食べ物を食べたかったんですが食べ物がないのですごくねペースが速いですね。本当に1杯目からね3杯目まですごいスピードで飲んでいますね。めちゃくちゃお腹は空いています。このねお酒は多分全部飲んだお酒の中でもねかなり飲みやすいお酒だったんじゃないかなって思っています。お酒がね入っているのかっていうのを疑うレベルに、飲みやすかったかもしれません。さてようやくね食べ物売り場というか食べ物を扱っている場所にやってきました。
トルティーヤをね食べられるということで、中にはねチーズとねハムが入ったトルティーヤを作ってくれています。初めてトルティーヤを食べたかもしれない。そうかな。でもなんかこんなに具が入っていないトルティーヤっていうのは、本物なのかな。私がアメリカでね食べた、トルティーヤはもうちょっと具が入っていたような。なんかでもこういう風にねスナックみたいに食べるのもいいですね。美味しいです。美味しかったです。はい、ということで実は化粧をしたまま家に帰宅しました。ちょっとね遅くなってしまったのでどうしても早く帰りたくて、そしたらモンチがね椅子の上に座っていました。モンチはね実は私の顔の化粧には気づいていなくてですね、今ねびっくりして飛び降りちゃったんですけど、これはね私の顔というよりかはこのカップヌードルのね音にびっくりしちゃったようです。猫ってね人間を顔じゃなくて、仕草とかね声質で判断してるって聞いたことがあるんですけど、本当なんだなって思いました。はい、今ね帰宅して、顔もね化粧として夜ご飯を食べます。もうね全然ね会場でテキーラ4杯飲んだけど全然食べれなかったから、すごいもうお腹空いちゃって食欲が爆発しそうなので、今から、このね私の一番大好きなシンガポールラクサージェのカップヌードルを食べたいと思います。ごめんね遅くなっちゃって。ごめんいただきます。じゃーん。そうカップヌードル大好きなんだけど、いろいろある中でねこのねシンガポールラクサ本当に好きで、ちょっと酸っぱいんだよね。酸っぱ辛い。しかもこれがビッグになった。前までちっちゃいのしかなかったんだけど。ということでね今日も最後まで動画を見てくれてありがとうございました。今ね見ていただいて分かる通り本当に私はお腹が空いてしまったので、パーティーの後に近くのコンビニでカップラーメンを食べて、家でカップラーメンを食べてしまいました。はい、テキーラはねめちゃくちゃ美味しかったし、メイクもできてすごく楽しかったです。でもねこのシンガポールラクスじゃなくてトムヤムクン味のね、カップヌードル本当に美味しかったカップヌードルにはあとねチリトマトヌードルっていうね種類もあるんですけど、それもね大好きで、ちょっと辛いねヌードルが好きなのかもしれません。皆さんもね日本に来た際はぜひ食べてみてほしいです。ということで今日も最後まで動画を視聴くださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。